アルミ箱、秋の味覚を食らうべし。ご飯を炊くならアルミのクッカー。メスティン類似品。このね動画はねだいぶ見ていただいてるんで、今回はこれらメスティン3つを使って伊豆半島を楽しむ。伊豆なんでね、やっぱり釣り、そして明日はキャンプ。最高。よし、本日1投目。サスケ、イキニマです。冗談でヒラメでも来い。よし、何もない。次、ジャクソニック。なんか見える、そこになんかいる。終了。よし、飯食うぞ。うわ、なかなか釣れなかったな。難しいですね。というわけでね、飯を食いたいと。まあ定番の今回の企画通り、やったー、メスティン類似品3種。これで昼飯を食います。よし、よし、まずはエッセ、これ使います。はいよ。はい、大きいのサラダ油、豚肉、よし、いやー、ずっとメスティンで飯食って笑うね。もうほんと面白いっすね。今回メスティン三昧どうですかね、皆さん楽しかったですかね。メスティンだけでうちらが飯を食ってる姿は、まあ魚釣りはオプションだと思ってください。オプション？オプションにしてはかなりがっつり釣りはしましたけどね。よし、人参炒めます。火力弱えな。弱まりましたね。どうしたどうした。そして塩コショウ。見てください、野菜ミックスから取り分けっていうねスタイルですよ。ニラだけを取り除く作業です。じゃあ別々の買えよっていうね。まあ種明かしはまだできませんが、こんな感じで用意しております。まずはもやし、人参、豚肉、こいつをね炒めると。よし、OK です。海辺でいい匂いするの。あげます。サラダ油、もやしと人参、こちらを開けます。サラダ油。何回やるねみたいな、ね、これは豚肉入り、あれはなし。今度はニラ入り、最後にニラ入り、そして炒めながら。料理長は何をするんですか？焼き豚をカットします。おー、いいね。カットします。
無駄な紐を今は手に混ぜます。手じゃこちらへ。隙間を見て、ナイフを持って、こちらをカットします。まあカメラマンやれよっていうね。いい。これはねカメラマンの、ね、足場がね悪いんですよほら。結構難しいですよね。なのでカメラマンは専念します。ありがとうございます。よっしゃ、厚切りにカットしました。はい、ステージは戻って、お、なんかガスケツかな？そろそろ、お、ガスケツか。あ、もうちょっとだけど、うん、でもこれぐらいでいいでしょう。類似品3つをね、なんだこりゃ。謎の炒め物たち。はい、炒め物が完成しました。はい、Sビット3つ用意。500cc 入れました。で、お湯沸かし。なんだこの分エステ、旨味汁出過ぎじゃない？炒め物のね、旨味汁がそのまま出てます。まあこのままお湯沸き待ちと。これ勘のいい人ならわかるよね、これね。この3つ、そしてあれ。次これに入るものかな。それでもう、わかるでしょうね。じゃじゃん、こちらをね、茹でたいと思ってます。ラーメン作るのね。ラーメンでーす。ラーメンでーす。味噌、醤油、これはなんだ、ごま、塩かな。そうですね。これはなんかね、全部桜井食品っていうやつね、やつみたいです。なんかね、珍しいから買ってきました。ノンフライ&ベジっていうね、美味しそうですね。エッセに味噌味入れます。右手ですね、皆さんから見て右手ですよ。硬い紙袋、100% 入らないので半分に折ります。よし、そして、はい、味噌入りました。続いて醤油、こちらもね、同じように2つに割って入れます。見てください、これこぼした跡があるの。何したか分かりますか？こぼしましたよ。お湯をこぼしました。いやこれで3つ茹でます。こっちが塩、これが醤油、醤油、味噌、これが味噌。じゃあ味噌の方には味噌のラーメンスープ。あ、液体なんだね、粉じゃないんだ。へえ、こちらも液体ですね。最後にごまラーメン、これは粉なんだね。これは粉末ですね。醤油はなんとなくわかるけど、ごまはどうなんだろうな。味がわからないですね、これ。そして3つ横並びで並べてるから、匂いが混ざってわかんない。わかんないっていうね。なんか全然沸騰しないな。火力が足りてないですかね。やっぱ蓋をしないっていうのはダメみたいね。まあまあいいでしょう。まあ、ちょっとバリバリぐらいが僕好きっす。バリ方なわけねえだろ。結構硬い、ほら。これはでもまだ、でもいい感じ、いい感じ。もうちょっといった方がいいですね。塩は、あ、でも塩も柔らかいよ。味噌はちょっと時間かかるんだね。この麺はちょっと時間かかるんだね。こっちは早い。じゃあ塩にはこちら豚肉入りの炒めたやつを入れます。ちょっとまだ赤みがあるように見えるのは俺だけなのかな。あ、そうでもないか。うん、大丈夫ですね。大丈夫だね。よかったです。腹壊したら大変なことになるんで、こちらで蓋します。醤油にはもやしと人参、チャーシュー、そして、次はニラ、ニラ入りの炒め物。一回入れちゃって蓋閉めちゃうっていうのはいいんじゃない？
これで最後の沸騰させたい。そしてチャーシュー、入れすぎだろこれは極太ですよ。で、蓋します。じゃあもうちょっとだけね、固形燃料あるから、せい。それじゃあオープンしていきます。まずはミリキャンプオープン。じゃーん、しよー、やったー。続いてトランギア、トランギア、どうだ。あちゃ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 、すいません、ありがとうございました。どうだー、醤油。最後にエッセ、よいしょ、うそー、そう。今日は三種ラーメンですいいですね。いやー、これで伊豆最後のメスティン料理ですじゃあ食ってみろまずは味噌ラーメン、味噌ラーメン、味噌ラーメン、よし、いただきます。うん、これね、もうちょっと茹でた方がいいと思いますはい、用意しました。はい、ドーンと蓋しておきます。ってことはじゃあ、醤油もダメなんじゃないの。あ、ちょっとでも食ってみようかな。いただきます。うん、うん、どうです。うん、位置の問題だろうね、真ん中だから。あー、なるほど、横のカレー粉もちょっと受けて、うん、あとこいつこぼしたからだよ。ちょっと一旦温度が下がりましたので、うん、うまいうまい。次、塩ごまラーメン、はい、いただきます。あー、もう塩の風味した今ので。あ、もうしました、早いですねうん、うまっ。あー、塩ラーメンだ。はい、いただきます。うん、あ、これ実は一番安いじゃん。安いですねこれが一番うまいさあ、これ塩ラーメンの中でうまくない。うまいっすね、これインスタントの塩味の中でも。桜井食品さんおすすめですよ。うん、うん、うん、うまい。味噌できました。これね、ニラがポイントだと思うんだよね、味噌ラーメンって。あ、絶対入ってますよね。これ絶対ね、ニラがうまいんだと思う。あとは七味かな。七味派ですか皆さんは、味噌ラーメンは。胡椒派ですか。うん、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 やっぱ塩がうまいはい、そんな感じで今回はメスティンのね、類似品3つを使って皆さんのおかげでね、西伊豆っていうところね、遠征までできました。本当いい思い出になりました、ありがとうございます。皆さん見てくださいね、もっと持ってる方も持ってない方もいらっしゃると思うんで、もしよかったらね、今回の動画で購入の参考にしてみてはいかがでしょうか。それではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。この後ここで釣りします。でも多分釣れない。釣れたら動画にします。バイ。